なぜ一平は大谷が借金を肩代わりしてくれたと言ってしまったのか。大谷が恩情で罪を被ってくれると思ったのか。っていうか普通に合意の上で口座管理させてただろ。これじゃなきゃアホすぎない？意図がわからんよな。未だ工事ギャンブル中毒の知り合いがいるけど保身のためにすぐにバレる嘘をつく。裁判員の心証は最悪。この説明のさらに前に、チームメイトの借金を大谷が肩代わりしたと説明していた模様。これでせめて窃盗横領罪だけは逃れたかったんやろ。っていうか普通に逃げればよかったんじゃね？韓国いたしうまいことやれ足取り追うの不可能になったやろ。わいはちょっとわかるで。嘘つきは嘘をごまかすために嘘つくんや。これのせいでいろんな憶測が飛んだな。この嘘が一番悪質だよな。 24.5億盗んだ上にこいつが嘘ついたせいでメリケンの大半は未だに大谷が悪人やと思ってるしな。マジで極悪犯罪者や。詐欺師は嘘つくからね。仕方ないけ。ワイも騙されたんで訴追してくれメンス。ん？お前ら何か大谷のこと嘘つきとか好き放題言ってなかったっけ。話を合わせるために本当に肩代わりしてくれると思った。大谷なら騙せると思ったからです。この嘘のせいでひろゆきをはじめとするネット上の自称名探偵様が誹謗中傷の加害者になってしまったからな。一平ちゃんは反省して。ご視聴ありがとうございました。